どうしたと、風邪ひいた？うんにゃ、ヒートランバイ。そしたら、なんやろね。鼻毛ば、抜きよったっさね。あんた、なんば見せよっとね。そがんと、見せんちゃ、よかろうもん。若じゃなかと、どがんちゃならん。そげん、言うなよ。寂しか